エスプレッソバーバブです。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。今回は MHW3 ボンバーさんの新しくなったドーシングリングのレビューになります。比較的最近 MHW3 ボンバーさんのドーシングリングを紹介したばかりですが、私が望んでいた仕様が変わったので再度購入いたしました。以前の動画をご覧になっていない方はぜひ覗いてみていただければと思います。また、この動画でドーシングリングが気になっている方の参考になれば嬉しいです。そもそもドーシングリング問題の発端をですね、時系列に説明しますと、4、5年ほど前にですね、私は初代のドーシングリングを購入し使い始めました。それまではポルターフィルターに直接粉を入れていたので、今思うとこぼれやすかった状態にありましたし、便利なですね、ツールが増えてきたなというふうに思います。で、私の中のですね、初代ドーシングリングは、こちらの、ポルターフィルターの内側にですね、引っ掛けるタイプのものになっておりました。で、最初はですね、グラインダーからの粉もこぼれにくくなりましたし、いいなと思って使っていましたけれども、どうしても内側に引っ掛けるので、溝ができてしまっていました。で、この溝がですね、どうにかならないかなというふうにずっと思っておりましたところ、次にですね、2代目のですね、こちら、ネオウザさんというドーシングリングでですね、磁石でくっつくタイプですね。内側に溝もできないのでずっと愛用しておりました。機能的には何も問題なかったんですけれども、黒色のエスプレッソツールがですね、欲しくなったタイミングが出てきました。で、私の中の3代目がですね、3ヶ月ほど前に動画でアップしました MHW3 ボンバーさんの黒色のドーシングリングです。こちらもですね、磁石でくっつくタイプですので、磁石の数も多くですね、かなりしっかりとポルターフィルターにくっつくんですけれども、実はですね、内側に溝ができてしまう構造であるということになります。で、よく確認しなかったですね、私が悪いんですけれども、磁石でですね、くっつきますので、きっとですね、ネオウザさんと同じタイプかなと思っておりまして、溝ができるとは思っていませんでした。で、せっかくですね、黒色のドーシングリングが手に入ったと思いましたけれども、溝ができてしまいますので、私の中では一軍にはならず、そのままですね、ネオウザさんの方をですね、こちらのドーシングリングをずっとですね、使ってきました。で、実際はですね、気分によって、両方をですね、使っていましたけれども、やはりですね、溝ができてしまいますので、9割はですね、このネオウザさんのドーシングリングを使っていました。で、そこへですね、MHW3 ボンバーさんのドーシングリングがバージョンアップしてですね、こちらを見つけて、購入してみました。というふうな流れになります。では、詳細をですね、見ていきたいと思います。今回は磁石タイプの3つで比較しました。こちらが整理した情報です。まず一番上のですね、型番のところですね。こちらについてはですね、ネオウザさんのところはですね、商品名っぽい記載ということになりました。で、MHW3 ボンバーさんのが真ん中の列と右側の列になりますけれども、こちらがですね、製造番号ということになります。で、Amazon のサイトを見ますとですね、もうですね、旧型の方はですね、ウェブページではなくなっていて、すべてですね、新型の方へ飛ぶようになっているようですので、なので間違ってですね、旧型の方を購入してしまうということはないとは思いますが、購入をですね、もし検討されている方は、型番のところもですね、間違えないように注意していただければと思います。次に高さのところですね。こちらは写真の通りですね、画面の右に行くに従って高くなっているということになります。で、1.5 と 1.8 のですね、3ミリの違いというのはそこまでですね、違いというのは感じづらいですけれども、新型の方はですね、5ミリ違ってくるということで、ネオウザさんから見るとですね、8ミリの差ということで、この差はですね、かなり大きいです。もちろんですね、どの高さでもですね、コーヒーの粉を入れることはできるんですけれども、ドーシングリングの高さというのは安心感に直結します。で、私の場合はですね、グラインダーのドザーから粉を入れたり、手引きのグラインダーからなのでですね、この高さは安心感の恩恵が大きいです。ただですね、逆にですね、高さがある分、グラインダーとのですね、形状によっては、ドーシングリングをつけたまま、粉
粉を入れることができない場合もあるかもしれませんので、その点はご注意いただければと思います。で、次はですね、重さと磁石の数というところになります。で、まずですね、磁石の数というのはネオザさんが8個。で、他のですね、MHW3 ボンバーさんがどちらも10個ということになります。よりですね、ネオザさんの方が強力ということになります。で、この重さのところなんですけれども、磁石のですね、数だけではなくて、次のところで紹介する素材の部分にもですね、影響していると思いますが、かなりの重さの差があります。ネオザさんというのはですね、磁石の数は少ないですけれども、ステンレス鋼を使っていますので、結構ですね、重たいです。で、MHW3 ボンバーさんの方はですね、旧型を使った時もですね、かなり軽く感じたんですけれども、新型はですね、さらに約半分の軽さになりました。これは磁石の数もですね、素材も変わりませんので、おそらくですね、持った感じ、旧型の方がですね、結構分厚くボリュームがある感じになっております。で、新型の方はですね、非常に薄く、ペラペラのアルミ合金を筒状にしたというふうな印象を持っています。で、最後はですね、溝のところですね、溝ができるかどうかというところですけれども、ネオザさんと新型に関してはですね、溝ができませんので、私の求めている状態にすることができます。はい、ではですね、新旧の構造の部分もですね、見ていただこうかなというふうに思います。で、旧型の方ですね、こちらに関しましては、この溝の部分がですね、できているのに対して、新型の方はですね、溝がないんですね。ネオザさんと同じようなフラットな構造となっていますので、溝ができないという仕組みになっています。磁石の数はこのように同じですけれども、溝があるかないかというところが違ってくるということになります。でですね、あと皆さんももしかしたら気になるかもしれませんので、各ですね、ポルターフィルターにはどれも完全にですね、くっつけることができます。一応3つですね、今ありますので、ちょっとつけてみますけれども、このように、どれでもですね、きっちりと、はめることができます。どれでもですね、すべてきっちりとはまるということになります。あと磁石の強さもですね、ご覧いただきたいなと思います。こちらのフレアの方でですね、試していこうと思います。まずネオザさんの方ですね、音も合わせて聞いてみてください。こんな形で、振ればですね、ちょっと落ちてしまうということになります。これはこの素材がですね、かなり重たいですので、磁力も相まって落ちやすくなっているのかなというところになります。で、次の旧型の方ですね。音がシャキッとですね、きちっと合います。で、これはもうどんなに振ってもですね、もう落ちないです。かなり頑丈にくっついているということになります。で、一番新しいものですね。新型の方がこちらですね。こちらもシャキッと合うという形になります。こちらももうどんなに振ってもですね、落ちることはありません。で、旧型と新型ですね、どちらの方がしっかり合うのかというところなんですけれども、これはですね、旧型の方がよりがっちりとですね、合う感じを持ちます。それはこの、溝があるからなのかもしれないですけれども、より仕組みですね、はまります。新型の方ももちろんはまるんですけれども、より軽い音というか、しっかりくっついていると感じるのは旧型の方になりますが、全く問題ないレベルで新型もくっつきますので、この新型の方でいいんじゃないかなというふうに思います。はい、いかがだったでしょうか。今回は MHW3 ボンバーさんの新型のドーシングリングのレビューということで、以前のモデルと比較しながら紹介しました。ドーシングリングを探されている方の参考になれば嬉しいです。あとですね、形についてはですね、少し新型の方が湾曲しております。で、特にですね、使いにくいことはなくてですね、すぐに慣れると思いますし、軽さもですね、重厚感はないものの、逆に扱いやすいと捉えることもできると思います。
私の場合は新型を使ってからは1軍となり、最近ではメインで使っています。また、ブラックカラーでですね、探されている方にはいいと思いますし、高さに問題がない方についてはお勧めできるかなというふうに思います。ほんの少し前まではですね、1軍だったツールが現在は2軍になってしまいましたが、こうやってツールの新しい機能や技術が進化していくのはとても楽しいなというふうに感じています。このチャンネルではエスプレッソを中心にコーヒーに関する動画をアップしています。この動画が参考になった方やエスプレッソ好きの方は高評価とチャンネル登録をお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。またね。